はいどうもヒョードルです。ワイルドアームズ実況プレイ続きをやっていきたいと思います。コートセイムですね、来まして、でジェーンちゃんに会ったんだけれども、あれだ、風の海のエピタフに行ってごらんってお父さんに言われたんで、ちょっと行ってみましょうと。こっちですね、東のこちら、はい、風の海のエピタフ、こちら行ってみましょう。風の海のエピタフから帰ってきたらマクダレンさんがね、パーティーしてくれるって言ってたんで、パーティーないです。これだな、ゼンマイのネジ、鍵って言ってたけど、まあこの当選簿してるメカがいたみたいな、壊れちゃったよ話ですね。お、下の階も行けますね。あー、これはベルトコンベアで進めないやつ。じゃあ素直に今空いた道進んでいきましょうかね。ゲルダム、まだちょっとあんまり変わり映えのないというか、前出てきた敵がそのまま来てる感じですね。キャラクターだらけの塔だってお父さんは言ってましたけどもね。ドーンメーカー、またか、もうこいつ嫌いなんだよな。けど ABM ランチャーがっつり強化したんで、ハンディキャノンをザコ相手に使っていきます。メテオドライブも使っちゃう。こいつらね、行動が長いんだよね。まず魔力封印、これとかね、あ、魔力封印じゃないか、コンフュージョンかな、封印されてるしな、最悪。コンフュージョンって混乱を起こす攻撃とかがもうなんかすごい時間だけ長くって時間かかっちゃうんだよね。で HP もちょっと高めなんだよね。なんか1000近くあるんじゃないかな。800超えでも死なないですからね。この辺もね、なんか脆そうな見た目してる割に結構体力あるんだよね。お、ベルトコンベアだ、わーい、わーい。オーションベリー、これは、あ、これはこっち側から爆弾で壊すパターンだな。えい、壁の色が違いましたね。ゴロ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 、あ、宝箱だ、マジックキャロット。お、メルクリウス、なんかメリクリって感じこれあれだな、僕の大好きな円風差の色違いですね。円風差好きなんだよね。赤系のね、リリティアの棺に出てきた雑魚敵ですね。あっという間に倒しちゃった。 HP 低い敵はいいねまあみんながみんな低いとね、まあそれもどうなのって話にはなっちゃうんだけど。これでこっちでいいのかな。ゴロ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 、はい、ちょん。これあれだ、ベルトコンベアぐるっと回っていかなきゃいけないやつだ。わあ、めんどくさい。ここに乗るとまずいので、またね、宝箱のところまで流されちゃいますから、こういうことですね。うわ、扉が勝手に閉まりやがった。閉じ込められてしまったのですか。どこのドイツだか知らないが、俺たちを出迎えてくれているんだ。こうなったら挨拶がてらにぶっ倒して扉を力ずくでも開いてやるぜ。おお、ワンちゃん、お、オオカミかな、遠吠えしとるわ。これあれか、マジックスタッフってことか。ついてこい。
これあれだね、ブーメランと一緒にいたワンちゃんだね。これは前回ナイトクォーターズのね、なんかイレギュラーナンバーがどうこうってジークが怒ってましたけど、これこのルートをちゃんと通らないと怒られちゃうやつ。そう、回りくどいな。こんにちは、我が主がお待ちだ。これもう完全に来るね。あの波動ガーディアン、欲望の黒い狼ルシエド。そう、この世界でただ一つ力を失っていない欲望のガーディアン、ルシエドが私たちをここに閉じ込めたというの。我が主がお待ちだ。主っていうのはまあほぼ間違いなくブーメランで、そしてあれはガーディアンであると。ガーディアンが魔族と一緒にいるっていうことなんですね。魔力アップル、反応アップル。どうしよっかな。基本ザックは先手取れるしな、あげなくてもいいかな。ロディたまにあげてみる。焼け石に水か、悩ましい。ちょっとサブ的にザックもマリコあげてもいいかな。アークティカ建国史、雪と氷に閉ざされた極北の地にあってなお強国として栄える我らが工業国家アークティカ。この地より発掘された古代文明の遺産がアークティカを辺境の一集落から国家へと育て上げたのである。未だ眠り続ける多くの遺産はこれからもアークティカの発展を支え続けることであろう。なるほど、まあそんなものが転がってるような土地だからマザーも掘り当てちゃったのかな。風の海、頭上に広がる果てしなき空を古代の魔導士たちはそう呼んでいた。なるほど、つまり宇宙のことを風の海って言ってるってことかな。伝承にある、違うか、空のことを風の海って言ってるのか。伝承にある鉄の鳥は軽やかに風の海を飛翔し、人が空を手にしていた時代の象徴であった。まあそれはそうだよな、宇宙は風ないもんな。今一度我らが空を手にすることは叶わぬ夢であるのだろうか。ケベボン、今はまだ早い。ザックなら読めるんじゃない？ダメなんだ。そんな本爆破しちゃえ、燃やしちゃえ。ダメか、今はまだ早い。ザック結構おっさんだよ。これはどうすんだ。こっちもなんもなかった。おお、でかいの出た。サンダードレイク。たまにはトリックスターとかやってみようかな。サンダーだから、じゃあブレイクが弱点に違いない。盗めない。頑張ってくれい。シデン、カイ、これケイオスがシデンって使ってきてましたよね。これより強いと。もう一回ぐらい盗みたいな。そしてブレイクじゃなかったな。じゃあボルテックかな。盗めねー。これね、ラックも確か関係あったと思うんで、運ですね。まあ、もしかしたら結構低かったりするかもな。なんかのんびり攻撃してたら全然死なないな。あ、死んだ死んだ。やっぱだいぶでかいだけありますね。でよ、どうしたもんか。
これさ、奥に扉あると思うんだよね、これ。あそこちょろっと見えてますよね、扉の端が。これどうすんだろう。あ、わかった、ここ穴があるじゃん。へい、バルプルギスの夜、空を夢見た者たちが鉄の鳥、飛空機械について記した書である。航空力学や飛行理論が書き込まれている。はあ、なるほどね。バルプルギスの夜っていうとね、なんかマドマギをちょっと思い出しちゃいますけど、ちゃんと出典があるやつなんだよね。何系の話だっけな、ちょっと。まあね、この方面ってちょっとワイルドアームズいろんな方面が混ざってるから、どの方面って感じはあるんだけど、ちょっとあんまり明るくないんでね、わかんないんだけど。いろんな魔法使ってみるか。お、フリーズ弱点でしたね。えい。まあ温存してもね、弾使い切ることってあんまりないんで、ボス戦でも MP もね、ガンガンここは使っていきます。ここが開いたのか。パスワード。風の海を目指す者よ、我らが求めし空をかける方法をここに刻むがよい。これは確か、さっき手に入れたバルプルギスの夜。開いた。えい。航空力学等のね、が記された書がワルプルギスの夜なんで、つまりそれが空を飛ぶ方法であるということですね。お、デュプリケイター持ってたかな。あっちゃったか。あったあった、よかったよかった。イエーイ。遺伝の書、クレストグラフ、パレットチャージ。あー、なんかみんなに平等にいろいろもらえた。ちょっと秘伝の書は今ちょっと温存してんだよね。いまいちこれっていうのがないんだよな。グッズ、ローラーダッシュを手に入れた。ローラーダッシュを使うことでロディは地形の動きに逆らって移動することが可能となります。足元に仕掛けられたダメージゾーンも一気に振り切って無事に回避することができます。これはね、これは強グッズです。何がいいかって、エンカウントしなくなるんだよね。ローラースケート履いて、まあ止まれないダッシュみたいな感じなんですけど、お、ハボリム、初めて見ると。プリズムレーザー。もうちょっとゾーンメーカーは一瞬でやっちゃいます。で、グループなんでスパーク入れてみようか。あー、もうまた魔力封印だ、もう。ゼロ、ダメか。ちょっと可能性は感じてたけど。オッケーオッケー、ワンパン素晴らしい。止まれないダッシュなんで、もう壁にぶつかるまで走り続けてしまうんですけど、これ混乱じゃん。もうこれこのターン倒せないな。いけるか。うん、ダメだ。あー、惜しいね。のでいいか。じゃあ、ダックアクセラレーター攻撃ですね。これでも先手。壁にぶつかるまでもう3回目ですけど、ね、進んじゃうんで、ローラースケートは。融通効かないところはあるんですけど、ただその間、エンカウントしないっていうね、これがマジでかい。こういうとこでもポーンと使って、で、反動でちょっと戻るっていうのもミスですね。こうすることでエンカウントを限りなく回避できるのだ。これが便利ポイントです。フルリバイブ。ちょっとセーブしとこう。
ここはね登竜門になるんだよな。ドキドキするな。リフレックス、これはロディの左手かな。だよな。つけるか。でシリアの左手に電気のオーブでもつけとこうかな。これはゼンマイのネジ。おっと間違えた。ドカーン。あれドカーンとはいかないの。最後はロディも行くぞ。なわけないか。爆弾？というわけでもないのか。お？やっぱりそうだよな。ドガーン。びっくり。まさか爆発するとは思わなかった。おそらく機械の内圧が高まって爆発したんじゃないかな。なんだよそれ。もっとわかりやすく説明しろよ。行き場のない閉鎖されたところでどんどんエネルギーが大きくなった結果さ。限界以上に大きエネルギーが大きくなるとどうなると思う？なるほど。行き場のないエネルギーはやがて爆発してしまうってわけか。面白いじゃねえか。ちょっくら早打ちに応用してみるか。うまくいけば儲け者だしな。というわけでヒント。これはなんだっけな。ちょっとあんまり記憶が定かじゃない。これがてっぺんっぽいですね。おー夕焼けが綺麗だな。遺跡に響く声。ここは風の海を手にせんとした人の儚き思いの眠る場所。エピタフに何を刻むのか。人間の戦士よ。新手の魔族だが、こいつ今までのやつとは違う。ルシエドの案内を受けてくれたようだな。ルシエド？欲望のガーディアンがなぜ？なぜガーディアンが敵である魔族と一緒に私たちに牙を剥くのですか？俺の名はブーメラン。挨拶代わりだ。受け取りな。あー、ドキドキするー。ブーメランね。屈指の強キャラです。まずはルシエドからいきましょうか。で、いやーけどちょっと、いやーわかんないけど、まあいいか、ちょっととりあえずいっとこう。で、シールドを貼ります。あー、やっぱ先手取られるなー。800、おー、まあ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 。いや、いや、これはやばいね、やっぱり。重なると終わりだ。これロディも回復していかないとやばいやつですね。あ、けどガンガンいって、ちょっとこれアクセラレーター使わないとダメじゃないかな。で、けど CT はスタックか。でセシリアにヒール。もうすでにブーメランに先手取られちゃってるんで、そしてシールドを貼る暇がない。こんな感じでね、この人強キャラなんですよね。ロックオン ABM ランチャー。死ぬかな、どうかな。
ここはミスティックポーションベリー、ちょっと先手回復しよう。あー助かった。よしよしよし。あれだね、ヒーリングファクターの時はちょっとあの素早さ補正かかりますね。これ攻撃だとルシエドより後になっちゃうんだけど、ヒーリングファクターの時はルシエドには先手取れるんで、これはでかい。ルシエドまだ死なないか。もうとりあえずこいつ落としたいな。でザックは、うーん、ガードかな。でブーメランにスローダウンですね。マジ先手取られるのが一番きつい。オッケーオッケー、ない。もうガードしてても630ってもうガードの性能よ。もうちょっと強いと嬉しいな。ガードルシエドそろそろ行くんじゃないかな。まだか。結構ダメージ重なってますけどね。アクセラレーター、ヒーリングファクターで、自分でセシリアはヒールをロディに。アクセラレーター必要あるか分かんないですけどね。ちょっと一応、あーけどそれでもやっぱセシリアはルシエドには遅れとるけど、あーオッケーオッケー、ブーメランには先手取れてますね。じゃあまあルシエド落とせればもう大丈夫。消えちゃった。ちょっとかわいそうだな。よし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 。まあちょっと今回ね、そんなにあのレベル上げの制限もしてないんで、これでだいぶ楽なところはありますね。まあちょっとこれに関してはね、僕他のワイルドアームズの動画だと、なるべく敵と戦わずに、とにかく逃げ、なんか戦闘を避けて避けてやってて、それで結構ヒーヒー言いながらやって、まあそれが楽しいからやってるんですけど、ただね、僕これ一回やったことあって、無印に関しては、雑魚敵から一切戦わずにプレイっていうのはやったんですよね。まあ雑魚敵の致死率が高いんですよね。逃げる手段が普通に逃げるしかないんで、まあ当然なんですけど、確実に逃げられないんですよね。だからね、相当きつかったね。だから一回逃げるに失敗するともう致死量のダメージがもうバーッと畳みかけられるっていう感じになっちゃって、まあ相当きつかったんですけど、とはいえやっぱりね、ボスの経験値が高くて、中盤超えたぐらいから、まあ、だいぶ楽にはなりましたけどね。結局その雑魚敵の経験値なくてもボスの経験値だけで結構レベルが適正まで追いついちゃうんですよね。これでいいんかって感じはちょっとあるんだけど。あ、 ABM ランチャーとうとうなくなりました。ここはアクセラレーターいらないか。ヒーリングファクター普通に自分に使おうかな。で、セシリアは、まあ、アーマーダウンですかね。ブーメランは結構、登竜門的なボスで、これからもね、こう、目の前に立ちはだかっていくわけなんですけど、まあそうこう言ってて、まあ、結構ピンチだしねこれね。たまにはヒールするか。でリメイク版の F でも相当強くって、で F は僕もう限界まで逃げてやってたんで、なんかマジ1時間くらい戦ってた気がするな。もう全然勝てなくて。
まあちょっとね、今回はもうやりたくないっていう気持ちが勝っちゃって、相当きつかったんで、大学生ぐらいの時かな、戦闘逃げまくってバトルっていうのをねやったんですけど、今回は2プレイにしてて、まあまあ逃げてますけどね、戦うのめんどくさいんで、まあただ逃げるの失敗した時の方がめんどくさいっていう問題があって、それで結局倒しちゃうっていうのはあるんですけどね。新しい早押しの練習でもしようかな。終わった。どの程度の腕で魔の力に抗おうというのか。欲望とは尽きぬもの、ルシエドの命もまたしかりだ。この俺を倒すには万に一つの可能性にかけるしかない。その奇跡を自らの手で勝ち取るつもりならば、俺は再び現れよう。やろう、俺たちの腕を試すつもりで嫌がったのか。今殺すには惜しいみたいなやつだ。ルーンドライブ。古代のエネルギーの増幅装置。なんかに使えそう。よくわからん。よくわからんが、なんかに使えそうなアイテムをゲットしたってことで、風の海のエピタフはこれにて終幕と。エスケープ、やっぱこれ作っといてよかった。はい、というわけで、帰ったらパーリー内ですね。ニコラさんに教えてもらった通り、風の海のエピタフでいろいろグッズも手に入ったしみたいなねところでしょうか。はい、それでは、コートセイに戻るんだね。で、まあちょっと時間もキリがいいのでこの辺にしておこうかなと思います。また次回です。どうもありがとうございました。